アロハ、エコモマイ、ハワイのテリーです。今日は第7回目の配信となります。今日はハワイ不動産所有権の名義がいかに大切かについてお話ししたいと思います。この動画を見れば、将来ハワイで物件を買いたいと思う方がどういった名義にしたらよいか、もしくは今お持ちの物件に名義に問題がないかということがわかります。できるだけ簡単に具体例などを使ってお話ししたいと思います。まず前回の復習になりますが、不動産売買では利害の相反するクライアント、セラー、バイヤーそれぞれにエージェントがつき、そのエージェントが不動産売買の取引を進めていきます。まとまったら第三者、中立の立場のエスクローが入るというお話でした。それではこのエージェント、エスクローはどのように選ぶのでしょうか。まずエージェント選びですが、あなたの要望をきちんと聞いてくれるエージェントを選ぶことが大切です。不動産に関する正しい知識があるか、最新情報の法律を分かっているか、経験があるか、交渉が上手か、マーケットの分析力があるか、評判が良いかなどいろいろな要素があります。今の時代ではネットでそのエージェントを評価するウェブサイトもありますので、それでご確認されてエージェントを選ぶということもお勧めします。ではここで恐ろしいニックネーム、コミッション泥棒と呼ばれるエージェントには気をつけましょう。クライアントであるあなたを無視して取引を簡単にすぐにまとめようとするようなエージェントは危険です。我々エージェントは基本的に歩合制だからです。自分のコミッション、自分の利益を優先してクライアントであるあなたを無視したりないがしろにしてしまうと、コミッション泥棒と呼ばれ、ここハワイではひどいレッテルがついてしまうことになります。では第三者的な公平なエスクローはどのように選ぶのでしょうか。通常買い手が指定してきますが、売り手が推薦する場合もございます。マーケットに出すときに MLS の欄にぜひこのエスクロー会社、エスクローオフィサーを使いたいと記載する場合もございます。買い手が指定したい場合はオファー、パーチャスコントラクトにいえいえ僕たちのこのエスクロー会社、エスクローオフィサーを使ってほしいと申し出る場合もあります。つまり売り手と買い手で交渉次第で決まるということです。ではここで過去にあった一番危険な例をお話ししたいと思います。大手不動産会社の長年のエージェント、名のあるブローカーとの取引でした。我々はバイヤーのエージェントでした。彼はセラーのエージェントです。彼がどうしてもこのエスクロー会社、エスクローオフィサーを使ってほしいと申し出てきたので、私たちの行為でそのエスクロー会社、エスクローエージェントを使いました。エスクローは第三者的存在で公平、平等の立場でなくてはならないのに、取引を進めていく上でなんだか相手より肩入れが感じられ、我々バイヤーに不利な感じがし、不信感を持ちました。結局この取引はキャンセルになりましたが、なんとその後調べた結果、このエスクローはその売り手の大手不動産会社の子会社傘下だったのです。びっくりしましたが、エスクロー選びがいかに大切かということが勉強になった経験でした。前置きが長くなってしまいましたが、エージェントエスクロー選びがいかに大切かというお話をしました。今日は不動産のタイトル、名義形態についてお話ししたいと思います。
将来ハワイに物件を購入予定の方はどのような名義形態で購入したらよいのか、すでに物件をお持ちの方は今その名義に問題がないのか、クリーンであるのかを確認してみてください。調べ方がわからない方は我々エージェントにご相談ください。ここで3点のよくある注意点をお話ししたいと思います。1つ目、とりあえず。日本ではとりあえずお父さん名義にしておこうということがよく聞きますが、ここアメリカでとりあえずは通用しません。名義人になる、名義に名前が入るということは責任が生じるからです。また、佐藤、伊藤などとのスペルですが、TO もしくは TOH、鶴のつなど TU、TSU などスペルアウトもアメリカでは大変大きな違いになってきます。法的に通用する名義、つまりパスポート、身分証明のスペル、名前と同じでなくてはならないということです。そうでないと同一人物として見てもらえないからです。2つ目、そのまま。特に女性で結婚されて旧姓のままで現在の名義を更新していない方、亡くなったおじいちゃまおばあちゃまがまだその名義に入っている、相続手続きがされていないままというのもよくありません。物件を売却する際に権利譲渡書というものに全員がノータリー、交渉をしなくてはならないからです。交渉するとは身分証明を持参してその本人かどうかを交渉人がきちんとチェックをしてサインをすることです。通常日本で行う場合、アメリカ大使館、アメリカ領事館、アメリカの交渉ができる交渉役場に本人が身分証明を持って出向き、交渉人の前でサインをしなくてはならない、サインができる状態でいなくてはならないからです。先ほどの H が入るか入らないかのスペルでは日本では大したことないと思われるかもしれませんが、アメリカではスペル違いとなり交渉に障害をきたす場合があります。また旧姓のままの方は名前の変更が必要になります。この名前の修正はクイットクレームディードという書類で変更できます。必要な方はお問い合わせください。そして3番目の注意事項、名義人全員がサインをできる状態であること。名義の一人でもサインができない、死亡、行方不明、入院中など、こういった方が名義に入っている場合は専門の弁護士が入るケースがありますので、すぐにご相談ください。物件を売るには全ての名義人の人が交渉人の前でサインができる状態である、そういう能力があるということが必要になるからです。例えば過去におじいちゃまおばあちゃまの物件を相続したお孫さんからの相談でした。所有権の 1% にわけのわからない、どこの誰なのか連絡も取れないという方が名義に入っていたケースがあります。このケースでは物件の譲渡はできません。パーセンテージは関係ありません。もう一つの例はメインランドのご夫妻共同名義でハワイに賃貸物件をお持ちの方で、離婚手続き中に奥様が入院してしまってサインができない状態になってしまった場合です。どうせ離婚するのだからとご主人様が売りに出してほしいと当社に入店してきました。
こちらも売却できないケースになります。以上、譲渡にはその物件名義のすべての人がサインが必要というお話でした。ここからは具体的な物件所有形態についてお話ししたいと思います。日本では単独所有か共有所有の違いぐらいしかありませんが、ハワイでは主に4つの形態があります。1つ目、テナンシー・バイ・ザ・セベラリティ、単独お一人での所有形態になります。所有者が亡くなると相続人が相続します。既婚者の場合はこの方法で登記する場合、配偶者の名前をエスクローにお知らせします。2つ目、テナンシー・バイ・ザ・エンタイアティ、ご夫婦が共同で所有する形態です。一方が亡くなった場合、すべての権利が残った配偶者に自動的に移動します。すべての権利が一人の所有になり、その方が亡くなった場合は相続手続きになります。3つ目、ジョイントテナンシー、共有の所有権です。何人でも一緒に共有できますが、権利の割合は平等です。特徴的なのは、共有者のうち誰かが亡くなった場合、残りの生存者に権利が自動的に移ります。これを Right of Survivorship と言います。例えば、5人で所有していて 20% ずつの所有形態で1人が亡くなった場合、4人が 25% ずつ所有することが自動的に行われます。すべての権利者が死亡した場合、その時点で相続手続きになります。4つ目、テナンシー・イン・コモン、共有の所有形態です。権利の割合がそれぞれ違うパーセントで所有することができます。共有者のうち誰かが亡くなれば、その人が所有していた割合を相続人が相続し、他の生存者は影響を受けません。また、自分の持ち分のパーセンテージを他人に譲渡することもできます。先ほどの見ず知らずの人が 1% 持っていた例というのは、この場合の所有形態になります。この場合、物件の売却は全員のサインがないとできません。また、ご夫婦名義テナンシー・バイ・ザ・エンタイアティで所有していて、離婚した場合はテナンシー・イン・コモンになります。先ほどのメインランドのご夫妻は離婚手続き中で、これは該当しません。売却ができなかったのです。また、奥様は入院していましたが生存しているため、所有権の半分はまだ奥様に入っておりますので、お一人で売却することはできません。ちなみにこのご主人、アメリカ人らしくさっぱりしていて、売却をあっさり諦め、ハワイに一人で遊びに行き、その物件に滞在してハワイをエンジョイしています。共同名義でご自分で使用される点は全然問題がございません。ここで個人使用ではなく、物件を賃貸に出した場合のお話をします。まず家賃収入を振り込む際、ハワイの銀行口座、名義人の名前通りでなくてはなりません。そして収入が生じるというのは、その名前全員が確定申告をしなくてはなりません。確定申告に必要なタックス ID、納税者番号、GE タックス ID、消費者納税番号の取得をその名義人全員分しなくてはなりません。つまり単純に名義一人では危険だから、何かあった時のために人数を増やした方がいいよ
などと適当なアドバイスを簡単に受けると大変なことになります。確定申告だけでも人数分倍々に費用がかさむからです。ここでもう一つ、賃貸物件を売却した問題のケースをお話しします。お母さんと息子さん共同名義で物件を購入し、賃貸に出しました。購入資金はお母様からすべて出ています。それを賃貸に出し、賃貸収入にかかる税務申告はお母さんのみでしかしていなかったのです。そしてここに来て売却することになりました。もちろん息子さんのお名前が物件に入っておりますので、息子さんには半分の所有権があり、譲渡書類にもサインをしました。エスクローが最後にお二人の源泉徴収をしました。過去の申告はお母様しかしていなかったので、ここで税務当局と税理士で過去の息子さんの分にかかる家賃収入の税務申告の修正・調整が必要になるかと思います。このようにとりあえずお父さん、ここではお母さんは通用しません。最悪の場合、脱税、お金の出どころによっては贈与など問題が大きくなってしまう可能性もあります。その際、弁護士や税理士に多額の手数料を払うケースになってしまうかもしれません。ご注意ください。さて、いかがでしたでしょうか。今回はややヘビーなお話になってしまいました。ハワイの不動産投資で誤った方法で名義を決めてしまうと大変なことになってしまいます。今回は購入するときから事前に売却、譲渡、相続までを見据えて所有名義を決めるというのがとても重要だというお話でした。これからもハワイ不動産投資で失敗しないための知識をできるだけ簡単に分かりやすくお伝えしてできるように頑張ります。では次回はもうちょっと特殊な名義形態、トラスト、コーポレーション、法人で不動産を所有する時のメリット、デメリットについてお話ししたいと思います。今日はありがとうございました。マハロヌイロア。じゃなななななななじゃんじゃんじゃなな。